谷間シャミ子やるか。でもそんながっつりやりたくねえんだよな、めんどくせえ。今軽くポンポンと送ってきてもらってちょこちょこ見る分にはいいけど、いや何でもシャメコンやるわ。何でもいいよ。お部屋だろうが、あのご飯の写真だろうが、自撮りだろうが、服装だろうが、何でもいい。うん、今から。で、あの拾いがいがあるなーって思うやつ拾うわ。あのコメント欄の上に今俺のサブアカの URL。だからツイッターのサブアカの DM 送って。なんでもいいよ、いじるわ。内容は問わない。だから自分の写真にしてね。さすがに他人の写真とかやめて、めんどくせえから。悪用とか。もうアドバイスだろうが何だろうがしてやるよ。来なかったらいい塩梅だし。あ、何？もしかして誰でも送れないようにしてる？あ、オッケー。これで誰でも送れるようになった。やべ、クローム固まった。ちょ待って。全然ね、おっぱいの写真でも何でもいいから。え、もう送れるはずなんだけどな。全員になってる。え、送れるっしょ。もしかして送れない？あ、送られてるわ。あー、なるほどね。いいね。まあ、そう、もう一回ハードル下げるか。どんなのが送られてくるのかっていう。汚ねえ。汚ねえわ。鶏肉のトマト煮だって。うん、もうなんか怖いんだけど。普通に何これ、怖くね？首ポッキンいっちゃってんだけど。うわ、なんかお前らが送ってくる写真怖いな。
なんか怖いわ、お前らが送ってくる写真。何これ、赤が好きになったって送られてきたけど、赤要素ここしかねえしなあ、赤が好きになったってここしか赤ないんだけど、あーかわいいねワンちゃん、かわいいんじゃないですか。うん、もうそれ以上でもそれ以下でもないいやーこれワンちゃん規制食らいそうで怖え。ワンちゃん規制食らいそうで怖いけどいけっかな。いい太ももしてますこれ。太ももだけ送ってきましたおい、ドンペンクロックスやめろ。おしゃれな飯食ってるわ。おしゃれな飯送ってくんな。お前ら飯しか送ってこねえな、汚ねえしなあ。もうちょっとさ、服とか送ってこいよ。服とか自撮りとか。きったね飯送ってきやがって。ストロングと一緒に飲んでちゃうぞ。おい、よこせ、今すぐよこせ、よこせ、俺によこせ。これまんまで半分よこせ、半分。今日の報酬ちゃうわ。犬とかね、うん、おい俺の写真送ってくんな、俺の写真送ってくんな。ほんまに結婚せんちゃうわ。あ、君を字で半分あげてます。じゃあいいやつだお前は。うん、これからもよろしくな。だるだる、何これ、何これ、怖っ。怖っ。何この写真。俺文字読むの嫌いなんだよね。あー、美味しそうですねこのアップルパイ。いいですね、うまくできてますね。お前ら飯しか送ってこないの。まほんとに食い物ばっか、マジで。もうどういじれってんだよ食い物を。なんかないの、ファッションチェックみたいなさ、そういうの。怖いよ。私この目であなたの配信ずっと見てる。しっかりアイラインみたいな、つけまみたいなのもついてるしな。メイクしっぱなしで見てんの。怖いね。いいね、でもこういうのいいね。お、いいですねネイル。いいです、いいじゃないですか。こういうのですよ、こういうのが欲しいんですよ本当に。
来ました、ファッションチェックファッションチェック、ファッションチェックさせる気ないよね絶対にね。ないでしょ。パジャマ送ってくんなよ。パジャマのファッションチェックってなんだ。妹、いや、かわいい。あんま出しすぎるとちょっと顔もぜかかってないからあれだからね。ちょっと、うん、いいね、平和そうで。お前ら適当だな。な、過去の写真でも何でもいいのにさ、なんかさ、ちょっと自信のある自撮りとかさ、自信のある服とかさ、そういうのじゃねえんだもんな、お前ら送ってくんの。はい、宣伝来ました。白の宣伝。呼びづらいけどね、めっちゃ。めっちゃ読みづらいけど。さだ、さだはる1192。え？ 1992 年に生まれてるってこと？あいつ年齢出してたっけ？ファンだからさ、ファッションチェックじゃないだろ？これは。どうすんだよ。デニムと B さんとネイルだけでファッションチェックできないだろ。させる気ないよな、ファッションチェック。絶対今撮っただろ。お、ちゃんとまともなファッションチェッカー来たわ、これ。どれどれ。T シャツにスカートに。あ、でもいいんじゃないですか、シンプルめでね。ただ、いい意味で、いい意味でよ。いい意味だからね。いい意味で、歌舞伎に6000人ぐらいいるわ。うん。いい意味でね。いい意味で。いや、やめだ。俺こんなに何でもシャメコンやってもエッチな写真来ねえ。くそ。俺って色気ねえか。え？何これ？うちのトマト食べた？なんかやばい。もうこれね、ツイッターの最近のこの DM バグやばいな、これ。見て。トマトの写真送ってくんな。やべ、できるオタク来た。できるオタク来ました。こちら、土手焼き。大阪で食べるものメモです。ここで大阪の告知もぜひ。ということでね、6月じゃね、9月の17日に僕大阪でライブありますのでね、よかったら皆さん来ていただけたらなと思います。よろしくお願いいたします。あ、18でした。すいません。桃のパッピンス、エロくね？何が？どこがエロいねん。エロ赤自撮り赤に数万人いる女選手権。あ、いいですね。こっちから、そっちから求めてくる
あの評価基準いいですね。やりやすいです、とても。それはこちら、エロアカにいるかどうかって話ね。エロアカ舐めてるだろお前。エロアカってな、マジでな、ゴミ師みたいな、ゴミみたいな露出の女しかいねえから、お前ぐらいまだな小綺麗な女はいないよ。うん、お前はね、もうちょっとあのそっちの界隈に行こうとするな。もうこっちでとどまっとけ。全然普通のアカウントにいるよまだ。まだお前小綺麗だ。今んとここいつがまともな自撮りを送ってきた初めての人間だけどな。しかも俺のオタクじゃないっていうね。複雑だわ。だいたいあのファッションチェックされる気のないファッションチェック写真と飯の写真と犬の写真しか来ん。もう一番良かったのは最初の方に取り上げた太ももかな、強いて言うなら。谷間屋で腕、これねギリギリワンチャン規制食らうからやめろよ。あの際どいから、 AI がこれを本当に谷間だって勘違いする可能性あるから載せれねえんだよ。あと別に腕って書かなくてもわかるし、こんなシワ寄らないから、谷間にこんな変なシワ。ストレスで励ました、ガチです。普通に心配が勝つ、普通に心配が勝つし、遠目で見たらなんかちょっと汚い毛に見える。一瞬汚い毛に見えたわ。お大事にしてください。ご自愛ください。これ私の兄貴なんだけど、どこ改造したらもっと可愛くなる加工の仕方を教えてください。おい兄貴にこんなことさせんな。兄貴にこんなことさせんなよ。自分から求めてやったんか兄貴が。これもうこの状態からでは修正不可ですね。お兄ちゃん頑張ったな。負けた、やばい。
勝ち負けないだろ別に。くっそーマジで安倍氏羨ましいわ、エロい写真くんの。あんな集団で待ってる時に見てみろよ俺の送ってくる写真、こいつらの。ふざけたやつらしかいねえ。別にいいし、インスタで見るし、エロい写真なんていくらでも。お前らに送ってこられなくても。もう満足したな。満足しました僕は。はい、まあまあおもろかったんじゃん、ちょっとは。お疲れ様でした。またね次の配信でお会いできたらなと思います。ということでお疲れ様でした。うぜえもんなんてぶっ飛ばせ、振り切っていこうぜ。